半マクの本家の半マイワ先生です。実際はね、地球上の法律は私が全部決めてるんですけれども、人間が私が言うと聞かないんですね。それでね、今回ね、家のですね、建て直しということでね、家をね、古くなったんで、全部建て直した方がいい家建つんですけれども、固定資産税が高いんですね。だから、中をね、またしっかりね、作り直して、で、建て直しですね、にしますと固定資産税が変わんないということが、起きまして、まあ、10倍ぐらい高くなったりしますから、家を全部建て直しますとね。で、主要柱とかですね、いろいろ決めてありまして、主要の柱を取っちゃうと、取って建て直すと、新築全部建てたことになっちゃったりとかしましてね。あと、災害で地震なんかでひびが入ってという場合は、許されるわけですね。ちゃんと申請すれば。災害でね、主要柱がやられちゃったんで、主要柱を交換という場合は、全部建て直しということにならないで済みますよね。だから、古くなったんで、主要柱がもっと交換しないといけないとなると、全部新築ということになっちゃうわけですね。そういう例外がありますからね、注意していただきたいですね。で、地球上の法律は私が全て決めてまして、上の知能のがね、何かあった時に私がこうだよって言うと動かないんですよね。私が全て法律作ってるんで、地球上のね、人間は読み書きも実際できないし、話したり聞いたりすることできないんですね。700年後に分かるとかね、そんなことでね。で、話してね、聞かないんじゃなくて、まだ知恵がなくて、聞くことできないんですよ。で、テレパシーで教わったら、もう役者と同じように延々喋れるわけですけども、人間ね。教われが脳波でテレパシーでね喋れますけど、それに対してね、判断して動くっていうことはしょっちゅうできないんですね。上の知能が教えて動かすんだけども、大変なんで、やめちゃうわけですよ。だから人間はね、まだ話したり聞いたりすることできないんで、いくら言ってもね、話して聞かないんじゃないの。知能はなくて全然わかんないわけね。で、教わってるバック、上の生物とかね、いますから、バクテリアでもね、たくさん組むと、ね、利口になって、そういうノウハウを送るわけです。携帯電話で送ってるのと、話させてるのと同じなんですね。だから、そこら辺のことをよく知ってないといけないわけですね。で、大体ね、人間が話してたりとか、集会やってたり、話したりって、意味ないことしか話せないですね。話したって分かんないから、意味分かんないから話しちゃいけないんですね。会社でもなんか午後話してこういうふうに改革するとか言ったってね、全然通じない、ね、話聞ける人いませんから、人間でね。やってんのは私の指示で正しく動かすということでね、やってるだけで、人間自身は誰一人知恵持ってるのいませんからね、私がやらしてるんですね。だけど、それ聞かないわけですよね。徹底して聞かないわけですよ。で、盗んだりしてね、いいことの正しい、良い話ね、全部聞かないわ、ね、勝手に盗むわけですね。そういうのは、人間たち、また宇宙、悪い宇宙生物が教えてるの分かるんですね。全体で頭使うとね。ということで、で、
YouTube でも話し方全然できない人が喋ってるのね、悪い宇宙生物がね、利口そうに見せるために全部脳波で教えてるんですね。だから、ただ話してこうこうこうっていうことはできない、意味わかんないから、その台本みたいなもんで、それにのっとった話しかできないんですね。だからそれ外したら話せなくなっちゃうね。だからそういうことで話したり聞いたりすること、 YouTuber でもしっかりしてるような方法で喋ってる人いますけども、これは全然違うわけです。全然意味わかんないで話してるわけですね。教わって話してるんですね。人間よりか上の頭のいい生物、バクテリアの団体ばっかしですからね、が多いですけどね、それに聞いて話してるんですね。で、利口のように、また面白いようなふうに、そのバクテリアとか宇宙生物が合わせてですね。だからあんまり現実の話じゃないんで、作り事ばっかしなんでね、聞かない方がいいんだけども、そういうことですね。それから買い物してても取られるから、人間同士取られるけども、高級車買ってすぐ一銭もなしになったりするっていうかね、たくさん稼いでも取られちゃいますね。それじゃあ自分の住宅も持ってないのにね、マンションとか借りてるだけなのにね、高い高級車買ったりとかね、 YouTuber でね、そういうのはもう大損ですよね。だけども取られてるっていうことですね。お金稼いでも取られてるわけですね、そういうことですね。そんな簡単にお金入ったって使えませんからね、これはやられてるということですね。どうもありがとうございました。